皆さん、ヤッホー、リクチャンネルのロミと、めっちゃ久しぶり、リクチャンネルのミルちゃんでーす。ミルちゃん、久しぶりだね。はい、見てください。いつぶり？ミルちゃんの引っ越し以来かな、多分。はい、今日はね、ミルちゃんと一緒に動画撮影やっていくんだけど、まあね、夏っぽいことしたいなと思ったの、ミルちゃんと一緒に。で、3年前と4年前に、今までに2回、ゆきみちゃんと、もちちゃんかなにかき氷をね作ったと思うんだけど、でせっかくならもうなあの夏休みしかできないじゃん、そういうのって。なので今回みるちゃんにかき氷を作っていきますね。みるちゃん、かき氷食べようね。材料もたった2つでめちゃくちゃ簡単にできるので、ぜひ皆さんもハムスター飼ってる方いれば一緒に作っちゃいましょう。それではみるちゃんのかき氷作りスタート。マジで作り方簡単すぎて、で材料がたったの2つで、まずこちら、じゃん、これだけ。まず、ハムスター用のちっちゃいカップみたいなやつ入れるやつね。でね、探すのがすごい大変だった。ロミアセリアでこのちっちゃいカップ買ったんだけど、あのね、ゆきみちゃんの時はもっとね可愛らしいパフェみたいなカップを使ってたんだけど、もうなくて、それがどこで買ったかも覚えてなかったんで、まあね、こんな感じのちっちゃいお皿にしました。で、食べ物の材料は人参と、上にかける用のトッピングで、ロミは、ナッツのおやつを細かく切ったやつを用意しました。で、前は人参をかき氷にして、上のトッピングはね、あのブロッコリーにしたんだけど、今回ちょっと違う感じにしたいなと思ったんでね。で、あの上のトッピングは本当にハムスターが食べれるものだったら好きなものを準備してください。で、かき氷の部分は一番人参がね、あのやっぱりぴったりだったの。人参をすりおろしてみたいな感じで、他にね、あんまなかったんだよね、良さそうなのがね。なので人参にしました。はい、じゃあ早速ね作っていくんだけど、マジでもうね、人参すりおろしてトッピングするだけ、マジで簡単で。さ、みるちゃんあんま動画慣れしてないから、ここで食べてくれるか分かんないんだよね。あ、で、人参をあのすりおろすので、おろし器を用意してください。やっぱりかき氷は山盛りになってるから結構な量欲しいね。これ結構な量になると思うけど、じゃあすりおろします。お、ほら、こんな感じでさ、もうかき氷っぽくない？ほら、こんな感じになるんで、いっぱい作っていきます。はい、もうミルちゃんも待ちきれないみたい。はい、やっと全部すりおろしました。で、もうね、結構な量できたんで、多分足りるかなって思います、ここに。こんな感じ、大量のすりおろし。で、これ、あの注意してほしいのが、絞らないでください。めちゃくちゃ水分たっぷりで、ネチョネチョしてるんだけど、絞ったら、あの量が足りなくなっちゃうから、絶対に絞らないように、そっと触ってください。で、ここに、じゃーん。お、あ、これ絶対足りる。大丈夫だ。リーク。で、かき氷っぽく。え、ぽくない？めっちゃ。でかいね、めっちゃ。前より全然でかい。え、めっちゃかき氷、すごい。もうこれだけでもかき氷、お、いいんじゃない？いいね、できました。はい、じゃあね、ここにね、入れたんで、そしたらトッピングのこのフルーツ、ドライフルーツみたいなのを綺麗に乗せていきます。え、かわいい、待って、超かわいい。前はブロッコリーだったから、結構ね、あの前もかわいかったんだけど、いいね、こういうさ、違うトッピング乗せんのも。あのドライフルーツだから落ちやすいんで、埋め込む感じでね、こうやってパラパラってやると全部落ちちゃうから、ギュッて埋め込む感じで乗せていきます。はい、完成しました。ハムスター用の人参かき氷です。めちゃくちゃ可愛いです。やばやばやば。はい、みるちゃん食べる？かき氷いくよ。はい、みるちゃんどうぞ。ねえねえ、食べてよ食べてよ食べてよ。そう、食べるかが一番心配だったんだよね。食べる食べる。ねえねえねえ、人参好きでしょ。はい、ねえ食べて。はい、でやっぱりここ慣れてないから、やっぱ部屋じゃないと食べないのかな。荒らして帰った。だけど上のやつ散らかして下のやつ食べた。
食べて。いい感じなんだよね。でもカメラ映り悪い。後ろから食べてほしい。多分ちょっと慣れていけば食べてくれると思うんだよね。毛づくろいしてる。戻った戻った。自分で、はい、もう家に帰りたいみたいなんで。でさっきちょっとずつね、こうやって荒らして食べたりしてくれたんだけど、家に持ってった方が多分もっと食べてくれると思うんで、ちょっと今からね家に戻してあげたいと思います。はい、じゃあね、そういうことで今回、夏にぴったりのハムスター用の人参かき氷作ってあげてみたんだけど、もしかしたら家で食べるかもしれないから。でもね、可愛かった。マジで本当にミルちゃん可愛い。こうやって荒らしてちょっと食べたりしてくれたんだけど、やっぱりここ慣れてないからあんま食べないのかなと思います。じゃあね、またミルちゃんのリアルな食べ物シリーズやりたいなと思うので、リクエストとかあったらぜひコメント欄に書いてください。ミルちゃんの動画見たいよと思った方、グッドボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。ロミの SNS のフォローもよろしくお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。